じゃあ無理せず、口パクになります。閉ざした心に問いかける、きっとずっとこのままじゃ何も始まらない試練の歌、きっとずっと手足でもない、私投げさえ照らしてスポットライト、生まれた時から決まってるのさ。喉の調子が前日の夜本当に悪く、どうにか治したい思いで喉薬を飲んだりして、なるべくささやく声で話してみたりもしてましたけれど、朝起きると意味なかったように悪いままで、本当に自分の体調管理の甘さに悔しく思いました。絶対に絶対に次の合宿までに治す。じゃあ無理せず。じゃあ音鳴らします。出ないし、それが不安に。本当はもうオーディションとか受けるのは諦めてたんですけど、その成功を受けてみようかなと思って応募しました。ありがとうございます。
また声が眠くなった。昨日ちょっと大事に。もともと声枯れやすい。結構枯れやすい。なるほどね。とりあえず今日は無理せずっていう感じだけど、まあ、体一番優先だから明日までにどれだけこう痩せるかとか、だから紙コップにも委ねて除去をするとか、喉をとにかく温めるとかね、できるだけいたわってあげてほしいなって思う。ちょっとだけやっぱりハンデがある今めちゃめちゃ今ストレスだと思う。けど、なっちまったもんしょうがないんかな。なんかそれを何でカバーできるかなって感じだよね。口パクでも間違えないぐらい頑張ってみよう大丈夫そう頑張ろう。出ないなら本当に受かることがないと思うので、どうすればいいか分かりません。もし最終テストまで声を安静にしてやってもやはりみんなと差がつきますし、本当に本当にとりあえず喉が治ってほしいです。本当に本当に本当に私の免疫力頑張ってほしいです。おかわりた、大丈夫。美味しかった。